スマートロビンとは、日本生産の競争場、シュボバ。主な勝倉に2012年の目黒記念。場名の由来は、冠名義族ロビンフットより、2010年9月26日、阪神競馬場での2歳新馬戦でデビューし、2着。3戦目で、初勝利を挙げ、自走のエリカ賞も勝利するが、3歳を迎えて、重賞競争を3層も、 毎日杯5着が最高の成績で、8月、札幌競馬場の赤んン特別を勝って、順、オープンクラスに上がる。神戸新聞杯4着を挟み比叡ステークスを制して、オープンクラスに昇級。翌2012年初戦の日経新春杯は5着だった。ものの、続く、ダイヤモンドステークスで3着に入り、大阪、ハンブルクカップ4着を経て、 出走のメトロポリタンステークスでオープン初勝利。自走のメグロ記念では、先行作から押し切る競馬で重賞初勝利を達成した。その後は、宝塚記念出走も視野に入れていたが、喉の手術を行ったため休養に入った。1年後のメグロ記念で復帰して2戦するも、2戦とも2桁着順に終わり、2013年9月22日付で、 競争場登録を抹消された。以下の内容は、ジャビスサーチ及び netkeiba.com に基づく。引退後は、タネボバとなり、優ンスタリオンステーションで、つなぎをされた後、2016年よりトルコに移動した。ありがとうございます。